はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、ふくらはぎを細くしたい女性のためのお悩みをお答えします。まずですね、ふくらはぎを細くしたい人のふくらはぎの形っていうのは、大体の方が丸いふくらはぎをしている人が多いと思います。そして大体の方が硬くなってしまっている場合が多いです。そういった方はですね、まずしっかりストレッチすることと、あとはマッサージ。でそのストレッチもですね、後でご紹介しますが、しっかりふくらはぎが伸びるストレッチをしないといけません。よくですね、鍛えれば細くなるって大体の部位がですね言われてるんですけども、ふくらはぎはですね、実は鍛えれば鍛えるほど太くなる人もいます。そして細くなる人ももちろんいます。ですが、わからない状態でもし鍛えてしまったら、太くなったらもう大変なことになってしまいますので、できればですね、まずはもし細くしたいんでしたら、あまりふくらはぎは鍛えずにですね、まずストレッチ、そしてマッサージということをまず心がけてみてください。あとはですね、もちろん痩せるために太ももとか胸、背中、大きい筋肉をしっかり鍛えてですね、食事を気をつける必要があります。ではですね、ふくらはぎのストレッチの方法紹介しようと思います。はい、ではですね、よくですね、ネットとかで見るとこういう風に斜面のついたつま先を上げた状態でふくらはぎを伸ばすような、まあ1500円ぐらいのね、台があったりするんですけども、まあそういった台がない方はですね、タオルを1枚用意してもらって、壁を使ってふくらはぎのストレッチをします。かかとをつけて足の裏の壁につくようにできるだけしゃがみます。このようにです。そしたらですね、反対の足で膝をグッと、こういう感じで伸ばしていきます。こうやって動かすことによって、つま先を上げた状態で前屈をするっていう、こういった形ができてきますので、こういう台を持っている方はもちろん、まあ、手軽なので買ってもらって、こういう角度を作ってもらって、前屈をこのようにしていけばしっかり伸ばせれるんですけども、台を持ってない方はですね、かかとが痛くないようにタオル1枚引いて、足の裏がつくようにまずしゃがんでもらってですね、足の裏がついたら体を起こしながら、ふくらはぎをしっかりこのように伸ばしてください。そしたらしっかりここがね、ふくらはぎが伸びますんで、ぜひねやってもらえたらと思います。大体の方がですね、やはりヒールを履いたり、あとはスニーカーを履いたりすると、ふくらはぎの状態っていうのがこういう状態でフラットなのか、こういう状態でフラットなのかっていう形でふくらはぎが固まってしまってですね、こっちでこのようにつま先を上げた状態で前にね、かごめなくなってきます。しっかりつま先を上げた状態でふくらはぎが伸ばせれると、ふくらはぎしっかり緩みますんで、なかなかね、鍛えても太くならないようなね、ふくらはぎができてきます。なので今みたいにですね、タオルと壁があればしっかりふくらはぎ伸ばせますんで、そんなに時間もかかりませんし、ぜひふくらはぎを細くしたい方はですね、毎日やってみてください。であまり無理しちゃうと次の日硬くなっちゃうんですけども、その繰り返しでですね、だんだん柔らかくなってきますんで、ぜひ今みたいにふくらはぎをしっかり伸ばして、いつもふくらはぎ柔らかい状態を作ってですね、その日のふくらはぎの疲れはその日にしっかりとって、マッサージをして細くしていきましょう。今日もご視聴ありがとうございました。ぜひコメント、参考になった方はグッド、参考になった方はコメントもください。今日もご視聴ありがとうございました。Thank you.